何もできないと言って何もしなかったらきっと後悔する。勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。出てくるか。やれるとは言えないけどやるしかないんだ。しまった。僕がもう少し早く反応してくれ。こいつうかつに前に出るから。やったのか。そこ。やったのか。こいつ